さえちセブンか。総勢8名のパチンコマスターが賞金10万円、そして己の威信をかけトーナメント方式で優勝を争います。実力と運を兼ね備えた者だけが勝ち残る完全自腹の定ま勝負。制限時間7時間、投資上限5万円など、実践ルールはご覧の通りです。さえちセブンか。42回目となる今大会にもご覧の豪華な顔ぶれが揃いました。こちらがトーナメントの組み合わせ。今回お送りするのは1回戦第3試合、山ちゃんボンバー VS 平山の後半戦。まずは前半戦の模様を簡単に振り返りましょう。先制のゴールを挙げたのは平山でした。よし、ダイレクトで大道後3000円、総投資5000円で大当たりをゲット。その後、北斗無双に移動した平山は、お、なんと、あら、なんてこったい。いとも簡単に幻灯ラッシュ突入を果たし、順調に連チャンを伸ばした平山。5連、まあまあ悪くはない。確実にリードを広げました。ああ、びっくりした。どうですか？はい、どうですか？いや、今ちょっとあのゲーさん打ってて120連チャンしたから、そろそろなんか緩いやつにしようかなと思って。そんなにデータついてる台なかったですけど。一瞬で嘘を見抜かれた山ちゃんは U タイム狙いでガールフレンドに移動。そしてもう一個、次これがラストになった。よし、行け。ああ、まあまあまあ、そんなもんだろう。前半戦半分使い切りっていう形になっても情けないけど、まあ、後半あと150回転か250回転で U タイムに入るんで、まあ、完全に何も当たらずの終わりにはならないと思うんで、ちょっとそこから巻き返し狙っていきたいと思います。いや、このまま負けることだけは絶対許されないです。スタートから2時間半、大当たりはおろか一つの見せ場すらなく、どうでもいい恋愛話でお茶を濁した山下智人、完全なギャラ泥棒と化しています。今回戦いの舞台となるのは東京都渋谷区の楽園渋谷道玄坂店。 JR 渋谷駅八甲口より徒歩3分のところにあります。パチンコの設置台数は558台、持ち玉大移動、出玉の共有も可能です。最新人気機種はもちろん、1パチも充実のラインナップ。各種情報は当店ホームページでご確認ください。サーチセブンカップ1回戦第3試合後半戦キックオフ。はい、じゃあ、後半戦ね、頑張っていきましょう。ちょっとこれ以上非常の人に負けるとちょっとトラウマになっちゃってね、プライベートでもなんかたまたま通り過ぎた時とかにすごいチッて下打ちとかしそうなぐらいちょっとメンタル落ち込んできてるんで、ちょっと今日は勝ちましょう。あの、差といっても多分7000発8000発ぐらいの差なんで、全然一撃で負けまくり返せる可能性も全然低くないんで、ちょっと頑張りましょう。いきます。後半戦は引き続き AKB 桜、U タイムまであと14回転なんで、まあ行くのではないかと思っています。ただ私 AKB 桜で2桁連したこと1回しかありません。めちゃめちゃ相性が悪いです。なんでどこまで伸ばせるかわからないんですけど、まあ、そもそも U タイムに行けるようにまずは頑張って打ち込んでいきたいと思います。さあ、前半戦をリードして折り返した2タイムズチャンピオン平山、まずは確実に U タイム突入を果たしたいところですが、よし、 U タイム突入です。無事に到達しました。電ちゃんがマジで自信ないけど頑張ります。満開モードと非常に相性が悪いということで自信なさげな平山、継続率はおよそ 93% ですが、果たして。あー、やばい、これはやばい。あー、同行番も白のまま。あー、終わっちゃったかもしれない。ファイナルジャッジ、チャンスアップが全くありません。早くも満開モード終了の大ピンチです。あー、ボタン出ない。
いや、これ本当に連チャンしないんだよな、私。終わりです。7連あっという間でした。増えてね。まあでも8ラウンドが1回あったんでいいでしょう。どうしよっかな、こっからもう手詰まりだな。打つ台ないんだよな、どうしよう。さあ、平山がショボレンに終わり、ことなきを得た山ちゃん、ここですかさず反撃に出たいところですが。お、5枚、2、4、5枚、SR があればいい。 SR か赤、確か、あー HR、 あー U タイムまでやっと100回転が出た。やっぱりほら、やっぱ時短だったんだ、この前の初当たりが。50からかな、出るのって。これ分かんなかったんで思ったけど、100から出てくれるんですね。いや、これ安心したぞ、安心した。波の台、いい台を探さなきゃいけないんですけど。じゃあちょっとね、さっきの AKB は連チャンがへぼかったので、もう一回連チャンさせたいということで、上位打点をちょっとだけ打ちます。さあ、 U タイムまで残り30回切りましたよ。これをもうここから引いたら、 U タイム突入する前に引いたら、それはもう完全に前半の中締めの時に平山さんが立てた U タイム突入前に当たっちゃうっていうフラグのせいですよ。これだよ、もう絶対やめて。絶対これ平山さんのせいだよ、これで当たったら。もう絶対やめて、しっかりフラグ立ててったんだもん。もうマジでやめてほしい。ちなみに初当たりは 50% でしか ST 入らないんですけど、 ST 中の当たりは、右打ち中の当たりは全部 ST だから、 U タイム中の、うわもうやばい、 U タイム中の大当たりは結構有利なんですよ。だから U タイム結構有利なタイプの機種なんですよ。だから本当にやめて、ダメ、いや、なんかダメ。保留はね、まだこれって結構熱いはずなんだけど、もう一個上に金があるから、 SSR がまだまだ大丈夫。激アツ絶対やめて、激アツ絶対やめて、よし、絶対やめて。もう28はもう当たらんでいい、そこまで行っていいやつ。うわ、なんかダメだって、もう絶対ダメだって、絶対ダメだって、絶対ダメだって、絶対ダメだって。三大ズッキュン演出だろこれ。絶対ダメだって、これマジで。全員出てきちゃった、これ熱いだろ。だ、もうこれじゃん、もうこれじゃん。激アツ、この辺では激アツ激アツって言ったら激アツらしいっすよって頭で言ってたやつじゃん。もうマジでやめて、いや絶対やめて、絶対やめて。2回目出た、1変動で2回出んのこれ。今のはね、3大ズッキョン演出なんですよ。いや、ほんとやめて、絶対当てちゃダメ、当てちゃダメ、バカだね。一生分ゴール一生分女子ライチャー、間もなく U タイムというところで大当たり。大道後229回転、投資金額は1万2000円でした。さあ、通常図柄の大当たりでしたが、もちろんまだ分かりません。 ST 確変状態である可能性も十分にありますので、なんとかこの100回転以内に引き戻したいところです。ここからですよって、ここから先に入ったら当たったらって前振りしてる時に激アツ予告来る。マジで考えられないんだけど、完全に必勝本の呪いだよこれ。さて、そんな中リードする平山は持ち玉を使って超威打点の島を探索中です。じゃあちょっと連チャン即やめの台があったんで、これ打ってみます。ただのオカルトなんですけど、天国かもしれないんで。さあ、そしてデートモード中の引き戻しを狙った山ちゃんですが、お疲れ様です。疲れてないのよ、全然疲れてないのよ、デートしてないから。あー、もうダメだ。何事も起こらず終わってしまいました。単発終了です。
動しましょう。時間もそんな U タイムまで打てないからちょっと必勝本の悪魔にちょっと引導を渡してきてやりましょう。おはようございます。お疲れ様です。やってくれましたね。何をですか。前半終わりで U タイム突入寸前でどうせ当たるんでしょ単発って言ってたでしょ。言いました。フラグ立てましたよね。はい立てましたけど。その通りになりましたよ。やったー。人の不幸を笑顔で手叩いて喜ぶってやめてもらっていいですか。いやいやいや、やりすぎでしょ。すげえ性格悪く映ってますからね今。性格悪く山ちゃんが U タイム直前に単発やったー。いやいや性格の悪い女ですよこれ本当に。いやいやもうこっからこっから取り返しますから。私の7連がマシに見えてきます AKB。 突入しただけマシですよね。そう突入しただけ。腹立つ。いや俺は年さんでまくる。はい、もうこれで勝負決めましょう。いだてですね。もうこれもうこれでちゃんと勝ちましょう。ちゃんと勝とう。いきます。サイトセブンカップで血が流れるかもしれません。さあここに来て超いだてん対決となった1回戦第3試合。時間はまだまだたっぷり残っていますが、でも水柄なんだよな。1に変わる。当たった。バトルリーチ後半発展がほぼ濃厚でキューズ柄の天敗です。やりました。天国やったやっぱ。やりました。やったぞ。キラヤマン、これがトータル14本目のゴール。黄色微妙。ランプは黄色です。大道後わずか37回転で大当たりを仕留めた平山。さあ超限ラッシュ突入となるでしょうか。厳しそうやな。一切チャンスアップないもんな。ハンドルを左に戻してくれ。残念ながら入らずでした。ハンドルを左に戻してくれ。せっかく当たったのに。タイムリミットまで残り3時間。大道後2回目の初当たりも単発に終わっていた平山は、もうだって319今日3回も引いてるのに1日で全然出ない。暇だから見てこよう。いや何なんすか。当たるけどラッシュに入らない。あーやっぱ初当たり引いたんすよね。あれ2回当たったけど2回とも入ってないんすか。入ってない。じゃあまあ見ろ。やったーやったー。あなたこれやってたんですからねさっき。これ打とっかな私。いや隣はやめてください。隣は本当にやめてください。本当にやめてください。いやいやもう本当隣はダメです。本当にもうこれ以上やめてください。え結構使ってます。いやそうです。結構これは何枚目ですか。これは4枚目です。えあと14,000。3万6000円ってこと。そうです。やばっ。いやだ前半2万5000も使ってんだからそれはこのぐらいでしょうよ。早く、はい、早く当ててください。あいやそう応援してくれた。だってリタイアじゃつまんないじゃないですか。すごいスポーツマンシップ。フラグ立てましたよ。はいフラグ立てた。あそうこれはちゃんと当たりますから。敵なのに通常が当たりますから。いやなんでそれを言うんですか。一番がっかりするやつやらせようとするのやめてくださいよ。いやでもちょっとさすがに当たりなしはかわいそうなので、はい、優しい。あ一回当たってんのか。一回だけその一回で逆転してやりますよじゃあ。見てろ。あざす。頑張ります。頑張ってください。頑張ります。ありがとうございます。
いやマジで今まで悪口言ってごめんなさいちゃんと応援してくれるっていうねいや頑張ろう、これもうこんままこんな情けない試合で終われないよ。ちゃんと当たってでちゃんと逆転してありがとうございましたって感謝の気持ちを述べないとね。俺は男としてみっともないよ。頑張ろう、当てよう。おー、来た来た、熱い。ワクビフラッシュね、入賞時これは 60%、 黄色で 60%。 隕石の変動、図柄変動は、2番目に強い変動の中でね。サイクロンの図柄、熱い、来た。いや、平山さん神様、いや平山さんのおかげ、完全に平山さん神様、本当に変動、図柄変動、これサイクロンの次に強い。これもう十分当たる、十分当たる隕石は。で真ん中のなチャンスの棚もめちゃくちゃ熱い。これはもう全然当たる。図柄が変わってほしいですかね、疑似弁していくうちに。これは熱い、これは熱いよ。ちなみにこの横から黄色のバトルって出てるんですけど、これねもう一個上に赤があるんだけど、赤でも 66% なんですよ。 60% と 66% だから十分変わんない、黄色で十分。よし、これはもう平山さんがくれた当たりですよ。素晴らしい、ありがたい。極限部行った、極限部行った。バトルリーチかな、バトルかな、普通の。あ、バトルか。あ、図柄4か。バトルリーチだと仲間参戦はそれでも欲しい、これは欲しい。でも来ないんじゃないかな。そう、あのね1個だけ怖いんですよ、極限部とかね。真ん中図柄7とか、うわ来た、説明してた途中でもらった。完璧に、完璧に平山さんだよこれ。マジか、いやすげえ、すげえ。これはあまりにも完璧な流れでもう笑うしかない山ちゃん。本日2本目、さあ反撃のゴール。平山さんありがとうございます。大道後177回転、追加投資は5000円でした。さあ山ちゃん、ここは是が非でもラッシュに入れなければなりません。あら、そう、確かそうだよ。偶数、違うか、偶数は段で大当たりの効果。でもまあ今ので、今のでもらいなんじゃないのかな。あー、そうでした。いや平山さんありがとう、平山さんありがとうございます。いやマジで嬉しい、もう本当に。山ちゃんがラッシュ突入を果たし、さあここから超打点対決が盛り上がると思いきや、ちょっと120まで打ったんでやめます。ここでまたまた大道の平山。もう打ち台がないな、さっきの無双相手なら打とっかな。さあここで一気に差を詰めておきたい山ちゃんですが、頼む、一発で、一発で取り返させて。ボタン飛び出ろ、飛び出ろ、飛び出ろ、頼む頼む。ああ厳しい、まだわからん、まだわからんぞ、まだあるぞ。ああ頼む、カチン、わあ終わっちゃう。ナイフのゲンさん、まだわからん、まだわからんちゅうか、もうわかったか。ハンドルを左に戻してくれ。いやー厳しい、ハンドルを左に戻してくれ。半分、半分ですね。まあ投資はこれで止まったんで、あと半分なんとか取り返しましょう。その後両者に当たりのないままタイムリミットまで残り90分を切りました。ほんと何もこんな激アツ、激アツ外れもこんな全部当たれとは言わんからさ。
いや、今いいんだけど、お言ってたらそばから来ちゃ、あ、来ないよ、全然来ない。大機械の超丸々いくぜ。お、まだまだ行くぜ。だって継続はするな、多分3だから。これ疑似3まで行ったらちょっと嬉しいけどな。まだまだ行くぜ。ここでロゴ落ちたら疑似3も行く。あー、ダメか。あー、だから疑似2で片方だけって結構疑似2のまま発展しがちなんですよね。だからもう一回疑似練してほしいんですよ。頼む。ちょっとしないのかな。花火だ。あ、発電しちゃった。ブッ、上から炎ブッ。あ、来ない。でも疑似2で片方ロゴ落ちたら疑似3でもう一個落ちてこいって思いたいとこだけども、疑似2のまま発展するんですよね。さっき当たった時も七先読みチャンスとか、入賞時の V フラッシュとか結構いろいろ出たけど、あれも疑似2で発展してたの、あれ弱かったんですよ。結構疑似2は結構外すんですよ。さっきはね当たったけど、だからこの場合ここだけ、もうほんとここに来たい。これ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 、もう一個来い。来た、いいよ、やっと来た。本日初、やっと来た。この頼むマジで、これ一発入ればラッシュの方向だから、これ一発来たらチャンス、大チャンス、頼む頼む。来ないよね、来ないけど、こういうのも欲しいよ俺は。ちょっとドキドキさせてよ。さて、そんな中、オクトム層、グレンラガンと打ち散らかし、すでに追加投資中のヒラヤマンは、ちょっと最後もう一回当てたいので、ライトミドルで頑張ります。岐阜堂々、久々なんですけど、一個戻しなんでね、ちょっと打ってダメだったらすぐやめます。あ、残り1時間ですね、はい。ちょっと1回しか当たってないのはあれなんですけど、ただ今聞いた話だと平山さんも今とうとう現金投資になってるらしくって、だったら俺持ち玉がもうほぼないんですけど、それでもまあやっぱ1万発はいらないっていう話になってきてるん で全然ありますね。まだまだ望みは捨てない、いけるでしょう。頑張りましょう。当たりましたよ、急に来た。平山16本目のゴール。大道後わずか17回転、1500円の投資で大当たりをゲット。さあ、ここでラッシュ突入を果たすことができれば初戦突破へ大きく近づくことになりそうですが、果たして。お、これ2個赤あってストックは結構厚いと思うけど、でもこれをなんか変なとこで使うんだよね。結構赤い。ストックを使いなさいよ、ここで。お、当たった。ストック何やった？保留連するかな。よーし、ゴール。入った入った。この勝負どころでいとも簡単にラッシュ突入を決めたみんなの人妻平山。ここで連チャンを伸ばし、山ちゃんにとどめを刺すかと思いきや、なんだ、全然ダメでした。初当たりはけど連チャンは伸びないという今回の平山。この岐阜堂々でもわずか3連チャンで終了です。全然ちょっと4ラウンドしかいけない。ダメだこりゃ。いや、ちょっと時間がなくなってきて、やっぱ焦りますね。ちょっとこれは頼む頼む、もう頼む頼むことしかできん。私も力になるよ。もうほんと神頼みだよ。もうもう本当に当たってくれ。頼む頼む、マジで頼む。
実戦終了10分前になりましたね。いやちょっと状況的には厳しいですね、うん、ただ俺いつもだったら朝10分ぐらいかけて全体見て1台を決めるんですよ、実戦台を。今日は最後負けて迎えた時に最後をね、その時に時間がちょっとでも惜しいからって言ってもう全台見ずにさっと決めたんですよね、この台、この台というかこの島の台にね。今からの10分ってその立ち回りで浮かした10分なんですよ。この10分で何も起きないわけがないです。見ててください。タイムゾーン、はい、実戦終了、参りました。いやー結局ね、一生分の女子ライターはうんぬんじゃないですよ、俺が弱いんですよ。いやー悔しいですね。次こそ、次機会があれば次こそは勝ちたいですね。お疲れっす。あーだこーだと大騒ぎしつつ、終わってみれば大惨敗の山ちゃん、同じく持ち玉ゼロに終わった平山ですが、終始余裕を持って初戦突破を果たしています。お疲れ様です。お疲れ様でした。いやもう本当にこの必勝本の女子ライターに見られるのがやだもん。この負けた様を。いやでも私が話しかけて当たったじゃないですか。そうなんすよ。だから私一回ももうそれ以降行かなかったんですよ。そうなんすよ。もうはっきり言ってね、めちゃくちゃ気使ってくれましたよね。隣座ろうとして座らないでって言ったら本当に座らないでくれたし。そう、優しくないですか。そう、むしろ結構俺のためにいろいろ考えてくれたのに、ただ俺に腕がなかったんですよ。こんな情けない話ないですよ。いや私のイダテン何連してるか知らなくて、はい、ワンチャン、はいはい、まくられちゃったかなって思ったんで、はいはい、なんかいろいろ打ち散らかして、はい、結局結構負けちゃったんですけど。あ、結局負け、どのぐらい負けなんですか。投資が18,500円で出玉 なしだった。ああ、じゃあ普通に負けて、普通にいい感じの休日のおばちゃんぐらい負けてるんですね。そう、でもなんか初打ちのグレーンラガンとか打てて楽しかったです。楽しかったんだ。楽しく勝てたんですね。何で当たるんだろうと思って、結局何で当たるかわからないまま終わりました。当たらずに終わったんですね。、はい。いやでもまあまあ悔しいけれども、今日はもう乾杯です。何もできなかったです。いや私もなんかしっくりこないんですけど、あんまり。え、なんでですか。負けてるから。だから、あ、でもまあまあそうですよね。だからもう本当に俺が情けないだけって話ですよ。そうです、情けないよ。何やってんの。ちょっとぐらいフォローしてくんないですか。ちょっとぐらい。別に俺 M とかじゃないから、それで興奮するとかじゃないですからね。いやでもちょっと、はい、納得いかないです。なんで俺勝った人に納得いかないって言われてんの。情けなすぎでしょ。それでは最後にトーナメント表を確認しておきましょう。1回戦第3試合は平山が山ちゃんボンバーを下し、12大会ぶりの準決勝進出を決めています。はい、準決勝に進むことができました。なんかちょっと納得いかない勝ち方だったんですけど、まあ、でも次の対戦相手がヤッシーさんか大木さんどちらかということで、次はねこんな18,500円使って終わるみたいなことがないように、グレーンラガンはもう封印してちゃんと立ち回ってプラスで勝ちたいと思います。次も頑張ります。あの人気ライターがあなたのスマホに降臨。4000本以上の動画が見放題。ここでしか見られない限定動画や、あの人気番組の最新作まで多数配信。サイト7TV プレミアム。